が届きませんね、なかなか。角度がついてしまいますね。この時どうなんするのかね。これで外れたら一番楽なんですけど、角度がね、ちょっと上からですので叩きづらい。あ、回りました。これね、大きなドライバーで、こういうふうにリカバリーしますね。どうしても取れないときは真ん中ドリリングしてネジタップっていう手もあるんですね。これで逆ネジタップを切るんですね。じゃあこういう形で上がってきます。いろんな方法があるんですね。こことこことここを外すと後ろに外すだけでね、こんな感じで。けでここにシャフト通ってこうですね、ここに乗せたらね、このエンジンの部分をここに入れるんですね。ここに置けるので置いてみたいと思います。ちょっとゴムがね劣化してるね。ここにちょっとグリスアップしておきましょうかね。